ガジェットウェアをご覧の皆さん、こんにちは。東洋経済 HR オンラインの田宮博之です。今日はインドの医療事情と病院選びというテーマでお伝えします。実はなぜいきなりインドかということなんですけれども、もう日本企業はですね、これからどんどんインドに行くということが増えてくると思います。日本の人口は2004年をピークに減っています。こういった国でですね、どんどん経済が拡大していくということは非常に難しいです。なおかつですね、最近の経済情勢を見ますと、まずヨーロッパは金融情勢が非常におかしくなってきていてですね、あまり成長することが望めないと。それからアメリカもですね、ちょっと前までアメリカ景気拡大しているというような話がありましたけれども、ここに来ましてですね、住宅関連の指標ですとか、雇用情勢とか見るとアメリカの経済もちょっと厳しいと。となるとどこでビジネスをすればいいのかということになりますと、新興国だなと。中国、もちろんこれは日本企業どんどん言ってますけれども、中国だけにも頼っているわけにいかないということになりますと、インドということになります。ただインドはですね、同じアジアといいましても生活環境が違います。自然環境が違います。非常に厳しい環境にあります。で、日本企業でですね、海外の、進出する、要員を募集するとですね、インドには行きたくないっていう人が多いそうなんですね。ただ企業としてはインドで拡大しなければならないと。そうするとやはりインドに派遣した社員のですね、心と体の健康、これを守っていく必要があります。インドで従業員がですねおかしくなってしまったらインドビジネスは成功しませんということで、そうなるとどういうことが重要になってくるかというと、向こうで、医療の問題ですね。そこで今日インドの医療事情と病院選びということについてお話をします。で、インドはですね、公立の病院と、私立の病院とあります。で、公立の病院というのはあまりレベルが高くありません。それから患者さんが多くてですね、見てほしいときに見てもらえないとか、あるいは入院していてもですね、途中から出されてしまうという例があるようです。そこで、日本人が向こうでですね病院に行く場合、これは圧倒的に私立病院の方がいいです。それから日本ではちょっと考えられないものがありまして、高級病院チェーンというものがあります。で、インドではですね、富裕層向け、あるいは外国人の駐在向けに高級病院チェーンというものがあります。まるでホテルのようにあるんですね。それで例えばどういう例があるかと言いますと、例えば一昨年ですね、第一三共がインドのランバクシーという製薬会社を買収しました。要するに創業家に対してから株を買い取ったわけですね。で、その創業家は何をやってるかというと、今高級病院チェーンの経営をやってるわけです。利益のためにやってるわけですね。利益のために病院を経営してるわけですから、逆に言えばそれだけ品質のいい、質の高い医療を提供しているということになります。で、当然高いお金を取るわけですから、インドの人たちを対象にするというよりも、外国人駐在員、あるいはインドの人であれば富裕層ということになります。ただこういった病院もですね、デリーとかムンバイとかそういった大都市ではあるんですけれども、地方に行ってしまうとこういう高級病院チェーンというものはありません。ですからその場合はやはり日本企業を考えなければならないんですね。いっそのこと、例えば日本人が病気になった場合はいっそのことも日本に帰ってきてもらうか、あるいは日本まで帰ってくるのはちょっとしんどいということであれば、シンガポールあたりで病院に行くかですね、その辺のところは考えなければなりません。それとあと気になるのは医療水準の問題ですね。高級病院チェーンといってもどうなのか、これどうしてもちょっと気になるところだと思います。で、実はですね、欧米においてはインド人というと、お医者さんというイメージが強いようです。日本だとインド人というとですね、カレー屋さんみたいなイメージになってしまうんですけども、欧米ではインド人というと、お医者さんというイメージになります。で、アメリカの大学のですね、医学部に来ている、留学生、これのうちの 15% はインド人だそうです。ですから医療のレベルについてはそれほど問題ありません。私立病院に行く場合は問題ありません。で、例えばの例で言いますと、アメリカ人がインドにですね、心臓バイパス手術に行くという例が非常に多いそうです。これはなぜかというと、アメリカ並みの医療水準だけれども、料金が5分の1程度ということになっているということで、アメリカ人が
インドに、手術に行くという例が結構多いそうです。ですからまあこの辺の問題はなんとか、医療のお医者さんの問題というのはですね、きちっと病院を選べばなんとかなるということになります。ただ一つちょっと驚くようなことがありまして、インドはですね、偽の医薬品が出回っていると。これはちょっと問題なんですね。偽の医薬品というのはどういうものかというと、全く医薬品としての効能がないのに、まあ、販売されているという例が一つ。それからもう一つはですね、もう期限が切れているのにさらに包装をし直して薬を売るというような例があります。まあ、これにはですねちょっと気をつけなければなりません。それでこういうどういう時にこの偽の医薬品をつかまされてしまうかというと、まあ、まず病院に行くと、病院に行って診断してもらって処方箋を受け取って、それで薬局に行って薬を買うわけですけれども、まあ、大体この薬局でこう捕まされてしまうという例が多いそうですね。それでただ原因といいますか、誰がどうやってるのか分かりづらい、病院関係者がそれに関連しているのか、あるいはその薬局の人たちが関連しているのか、それも薬局ぐるみでやってるのか、あるいは薬局の一部の人がやってるのか、なかなか分からないそうです。ただこの偽薬品の問題はですね、テロ組織とも関係があるそうでして、非常に社会にとっては非常に根深いものがあります。ですからこの辺は、まあ、気にすると言っても、気をつけると言ってもですね、まあ、なかなか気をつけようがないんですけれども、まあ、とりあえず医薬品ちょっと飲んでみて、おかしいことがあればすぐやめて、すぐそれなりの対処をするということが必要かと思います。それとですね、あとまあインドの場合は最近経済が発展してきているとはいえ、やはりまだまだいろんな病気が流行しています。で、外務省ではですね、インドに行く人に対してはワクチンの接種を呼びかけています。で、ワクチンについては A 型肝炎、 B 型肝炎、破傷風、それから腸チフスと、この4つの、まあ、ワクチン接種をするようにというふうに外務省は呼びかけています。ただこの腸チフスについてはですね、日本国内では、ワクチン接種を行っておりませんので、まあ、インドに着いたらすぐにワクチン接種をするということが必要かと思います。腸チフスですね、まあ、日本国内ではかかることはないんですけれども、これかかると非常に大変なようです。まずはお腹がものすごく痛くて、40度以上の発熱があって、関節が痛んで、なおかつ血便が出るということで非常に大変です。しかもこの意外と診断するのは難しいようでして、腸チフスであってもですね、腸チフスでないというふうに判断されてしまって、まあ、違うような治療を受けてしまうというような例もあるそうですので、まあ、ぜひですね、インドに行く場合はもうインドに行ったらすぐに腸チフスの、まあ、接種を受けていただきたいというふうに思います。それとあと、まあ、日本企業と、まあ、社員の関係ですけれども、やはり日本企業はですね、この会社員の健康、これを十分に注意する必要があります。で、やはり地元の病院とかですね、そういったところとコネクションをちゃんと作っておくと、もし何か病人が出た場合は優先的に見てもらえるというような、こういった、まあ、ルートを確保する必要があると思います。実際に向こうでですね、成功している日本の企業、例えば三菱化学などの場合はですね、やはり地元の企業とです、地元の病院ときちんとしたコネクションを作っています。こういったですね、細かい配慮、こういった細かい配慮が、まあ、日本のですね、インドビジネスの成功の鍵になるというふうに思っております。今日は以上です。